まもなく5番線に全席指定制のマウント高尾8号新宿行きが10両編成で参ります。黄色い天井ブロックの内側でお待ちください。この電車は明大前にも止まります。この電車は全席指定制です。座席指定券をご購入の上ご乗車ください。The next train will be arriving shortly.